い、どうも、てゆきらすでございます。さあ、今回はですね、映画シン・ウルトラマンの玩具が新たに解禁されたということで、また見ていきたいと思います。ということで、ジャガジャンと映画シン・ウルトラマンに登場する重要キャラクター&アイテムの商品が続々登場ということで、まずはこちらです。ムービーモンスターシリーズ、ザラブでございます。いや、来ましたね、ザラブ。いや、どうね、表現するのか、本当に楽しみだったんですけれども、まずこう、前面がね、こんな感じの体表で、裏側ですよ、やっぱ裏側。こんな感じでね、クリア成形で再現する形になりましたね。まあ、映画見ててね、どう表現するんだろうと、立体化した時にね、思ってましたけど、やっぱりこう、クリア成形でね、再現する形になりましたね。だからこの辺はちょっとある種、予想がちょっと当たったみたいな感じはありますけど、いや、いいですね。この生々しいこの赤い感じがね、すごく、リアルに、表現されていて、いや、かっこいいですね。ザラブのこの足の長い、このね、ちょっとこう、気持ち悪い、この感じ。いや、これがね、いや、たまらんですよ。かっこいいですね。で、1980円ということで、6月の4日発売でございます。いやー、早々にね、まあ、ザラブ、発売化していただきまして、これはもうめちゃくちゃテンション上がりますね。ザラブめっちゃ欲しかったんで、嬉しいです。続きましてが、ムービーモンスターシリーズ、ゾーフィでございます。はい、ということで、ゾーフィ情報解禁、やったということでね、いや、来ましたよ、ゾーフィ。ね、山ちゃんの声でめちゃくちゃかっこよかったあのゾーフィですけれども、しっかりとね、この黄金の体表っていうのが表現されていて、これはいわゆるですね、成田亨さんが以前、描かれたウルトラマン身辺っていうところからのね、マージュっていうところと、あとは黒いね、ボディっていうのが、再現されております。トサカが黒いっていうところのポイントですね。そしてマスク。これもね、新ウルトラマンのあのウルトラマンと顔が違うっていうところもね、ポイントでございまして、帰ってきたウルトラマンのマスクにね、なってるっていうところがポイントでございます。いや、ここも表現が細かいですね。素晴らしい。ゾーフィー独自のデザインに合わせて頭部を新規造形し再現度を追求していますということで、素晴らしい、さすがでございます。1540円ということで、こちらも6月の4日土曜日発売ということで、いや、楽しみだな。ゾーフィー本当に早く欲しかったから、めちゃくちゃ楽しみでございます。続きましてがメガムービーモンスターシリーズゾーフィーということで、いや、メガも出ますか。素晴らしいですね。こちらももちろん、お顔がですね、また変わっておりまして、黄金のね、この体表がめっちゃ綺麗ですね。いやー、どうしようかな。メガムービーモンスターシリーズはウルトラマンも買ってないから、まあ、これを機にウルトラマンは買おうかなと思うんですけど、いやー、どうしようかな。でも結構ね、メガはね、まあ、お値段もね、まあ、ちょっとメガですから。お値段もちょっとメガですからね。どうしようかなって感じですけど、こちらが6月の18日、発売ということで、価格が3080円。ちょっとこちらは要検討かな。とりあえず、このムービーモンスターシリーズのね、ゾーフィーは絶対買うんですけど、メガはちょっと、まあ、要検討というところでね、並んでいきたいと思います。続きましてが、ウルトラアクションフィギュア、ゾーフィーということで、いやだ、アクションフィギュアも出るぞということで、もうそんなにゾーフィーが好きになったのか人間よと言わんばかりに、ゾーフィーが大量に出ますね。いや、この辺もなかなか嬉しいですけども、6月の4日発売、価格が2200円ということで、いやー、こちらもね、綺麗な、ね、この体表が表現されていて、かなりこう顔の造形が良さげですよね。続きましてが、一番くじの新ウルトラマンということで、こちらがですね、よいしょと、ラーバーコースターだっけな、と、タオルみたいなところで、これはちょっと公式のページ行ってみようかな。よいしょ。A 賞のウルトラマンが、これはまたね、リアルにまた眺めることができるっていうことで、めちゃくちゃ出来がいいね。いやー、欲しいけどさ、欲しいけどさですわ。A 賞か。B 賞はメタリックってことで、いやー、25センチ。大きいね、かなりサイズも。気になりますけれども、造形がね、すごくいいのと、分割線が全然目立たないっていうところで、かなり出来がいいですね。この古谷さんらしい、この肩の上がった、このね、流れるような、この肩のラインっていうのが再現されていて、左がこう上がって、
て、この右がスッとこう下がる、この肩のラインが、めっちゃくちゃウルトラマンですね。古谷さんだ。で、手も反っていたりですとか、めちゃくちゃ綺麗なスペシウムだね。つま先も尖っていて、何よりも分割点が全然目立たないっていうところが、ポイントだよな。めっちゃ欲しくなるやん、そんなこと言ってたら。ですけれども、B 賞のウルトラマンがメタリックバージョンってことで、本編見るまではメタリックはどうかな、って思ってたんですけど、案外本編を見るとむしろメタリックも全然ありなのかなっていう印象を受けて、結構なんだろうな、赤い対象部分が本編でもテラテラしてた印象があったので、むしろメタリックのウルトラマンっていうのもこれ全然ありなんじゃないのって、ちょっと思ってる節はありますね。まあ、とえとね B 賞ということで、なかなか狭きもんではあるんですけれども、 B 賞かですな、なかなか難しいな。で、C 賞のモンスターヘッドマグネッツということで、こちらが全2周約6センチ、クローズドパッケージということで、デロンガとガボラが、今回はラインナップされております。特にザラブとかね、ムヒダスとか、あの辺も来るかなと思ったんですけれども、今回はね、ロンガとガボラだけですね。いや、でも欲しいなぁ。やっぱり、このガボラに関しては、ヒレのこの裏側のね、この墨入れ具合とか、すごくかっこいいですね。D 賞のビジュアルグラス。僕はメフィラスが欲しいです。メフィラスが欲しいです。そしてメフィラスのデザインもさらりと公開しております。メフィラス、かっこいいよ、メフィラス。メフィラスいいよ。ムヒラスが僕は欲しいですが、ザラブもかっこいいけどね。あー、精神系がやっぱいいな。いい賞、ビジュアルタオル。選べる、全7種ロングタオル、ハンドタオルってことで、こちらも、ムヒラスが欲しいよ、ムヒラス、ムヒラスが欲しいよって、思っております。あとは、F 賞、ビジュアルラバークースター、全12種、クローズドパッケージってことで、こちらも、メフィラスが欲しいよ、メフィラス、メフィラスが、まあ、メフィラスが欲しいかな。あと、この、防災庁、この辺もいいですね。何気にこのロゴが立体化されたのも初めてだったような気がするけど、どうですかね。ラストワン賞が、B 賞の、メタリックウルトラマンと同じものが当たるということで、ハードルが高いですけれども、欲しいな欲しいなぁ。うわぁ、1回700円。1回700円ってことで、まあ、そんなにね、何回もボカスか、ちょっと引くようなのは難しいかなと思いますけど、まあ、何回か、2回ぐらいなんかね、引けたらいいですよね。あわよくば、もうあわよくばね、A 賞なり B 賞なり当たったらめっちゃ嬉しいですけど、なかなか狭きもんですよね。この流れるようなウルトラマンの美しいボディ、いや、分割線がないのがいいよね。いや、まあ、でも僕には、X プラスの大回収シリーズのウルトラマン買ってあるからっていう。そんなね、心の持ちようでなんとか頑張って、A 賞をね、引き当てたいと思います。無理だと思います。次行きましょう。次行きましょう。A 成長フィギュアゾーフィーということで。いや、どんどんクリアンゾーフィー。いや、いいね。さすが SH フィギュアーズってことで、再現度は素晴らしいです。いや、このね、金色のね、ボディが本当にかっこいいですし、いや、ゾーフィーのこの顔がいいね。この左右非対称の感じですとか、目の感じとかも、ほんと、よーく見れば見るほど、キマンですね。キマンですし、トサカがね、黒いのがね、いいんですよ。でも案外ね、トサカ黒く塗るのってね、難しくてさ、なんかこう、この黒のせめぎ合いというか、あんまりこう、黒が長すぎると、なんかこう、鼻っぽく見えちゃうというか、なんかこう、かっこ悪く見えちゃう。っていうところもあるし、この黒のねラインがどこまで伸ばすかとか、なんかその細さとか、結構難しかったりする印象が僕はあるんですよね。だから SH フィギュアーズの、このトサカの黒いラインが絶妙な細さだと思いますね。地味にトサカを黒く塗った公式のフィギュアって珍しくない？
珍しくないっていうところと、あとは公式のページで僕はゾーフィーっていう名前が見れるっていうところに、僕はちょっと面白さを面白さを僕は抱いてしまいますね。はい、公式でやで、公式のウルトラマンのホームページでゾーフィーやで、もうそこだけでおもろいんだなっていうねいうところはありますが、いやすごい燃えますね。交換用手首だとかもろもろがね、まあ、付属ということで、よいしょ、どこかな、ここか、6月発売ということで価格5500円。まあ高性エフェクトとかね、多分今回はベータカプセルもつかないでしょうから、まあゾフィーの身一つとあとは手首っていう感じだけだと思うんで、まあそんなにパーツが多いわけではないので、価格的にもまあそこまでっていうところではありますかね。うん、いやーでもいいじゃないゾフィー、かっこいい、かっこいいけどさ、劇中でも大した派手なポーズしないからさ、すごいポーズがさ、地味公式の宣材写真もちょっと地味っていうところが面白いです。あ、でも背面とかこんな風になってるんだとかわかんないからね、劇中だとあんましね。うん、だからあーちゃんとこういう風に眺められるっていうのはいいですな。もういいじゃないですか、ゾーフィー。いや、これも絶対欲しいです。で、これで、ね、ゾーフィーさんは、5月の26日より一般店頭にて予約受付開始で6月発売ってことなんで、もう今週ですか、土曜日にはもう予約開始ということで、いや、これもね、絶対欲しいと思います。買いたいと思います。そして、まあ、SH フィギュアつながりでね、こちらも、予約開始でございます。 SG フィギュアーツ対怪獣特殊空挺機構1号機怪宇宙セブンガーでございます。いやー前回のねセブンガーちゃんがちょっと残念、セブンガーちゃんだったので、主に関節がね、なんか色の塗りとかはさ、僕的にはすごい好みだったんで、なんかそのデラックスとこう差別化して、すごい墨入れバリバリのねセブンガーっていうところでめちゃくちゃかっこいいなと思ってたんですけれども、いかんせん関節がちょっと緩いぐらいだったらば、まあ我慢できたんだけど、ちょっとどころじゃないぐらいちょっとたるんたるんで、セブンガーのこのね体を支えるのが難しいぐらいの、たるんたるん関節だったので、立たせるのも本当難しくてねっていうところで、なので今回ね獣セブンガーが登場ということで、しかも関節もねしっかりと改善してますよっていうことをブログの方で書いてありまして、まあちょっと楽しみではあるんだけれども、ちょっと複雑な気持ちはまあありますかね。うん、まあせっかくだったらね、最初からねそうしてくれよっていう気持ちはまああるにはあるんですけれども、ただ今回ですね、宇宙セブンガー仕様ということで、こんな感じでこうパイプがついていて、ウルトラマントリガーだとか、あとはセブンガーファイトに登場したあのセブンガーっていうのをね再現するパーツが付属しております。で、超高新回転鉄拳も今回付属ということで、ドリルのセブンガーっていうのもできますし、しかもそのパイプを取り外して普通のセブンガーにすることもできるっていうことでね、なかなか前回のあのセブンガーを買った身からすると、おうっていう感じではあるんですけれども、まあ、ただ今回はね手が飛ぶやつブーン、あれがね、まあ、あのエフェクトがギミックがないってことで、まあ、前回買った身からしても、まあ、一応ね今回買っても大丈夫だよみたいなところはあるんですけれども、複雑ですよね。またですね、そんなことをね凌駕するぐらいの面白パーツっていうのが今回付属しておりまして、レッドナイフレッドナイフ、これもちゃんと名前があるんだよな。セブンガーファイトお遊びっていうのをねこう再現できるっていう、なかなか面白仕様となっております。なかなかこう前回のセブンガーを買った身からすると若干複雑なところはあるにはあるんですけども、正直この辺の面白パーツでやられたやられた、それをやられちゃおしまいよっていうところでね、一応今回もね買いたいなと、思っております。ちょろい、予約が5月の23日今日だね、16時から予約開始ということで、こちらもね下の概要欄に貼っておきますので、ぜひぜひご覧くださいと、まあ少しねお話が脱線してしまいましたが、まだまだ新ウルトラマン関連グッズございますよということで、つぶらや直営オンラインストア、つぶらやストアオンラインと、こちらが発売開始になります。新ウルトラマン防災庁レターセット出すね、文字とかちゃんと、なるほど、朝にごっこができますね。
中にスプーンでも入れてね、あの手紙出したらいいんじゃないかなと思います。はい、次ましてがシン・ウルトラマンクリアファイル報告書ということで、もう僕はねクリアファイルなんてね、もう人生で使い切れない量のクリアファイルを抱え込んでるので、もうあんまりクリアファイルとかね買わないようにしてるんですけども、こんなの出されたらね欲しくなっちゃうよね巨大人型生物ウルトラマン仮称調査報告書ということでね、いやこれは欲しくなるでしょう面白いアイテムとしてもめちゃくちゃいいですね。続きましてがシン・ウルトラマン養生テープということでねどんどん出せー、どんどんやったるぜやったるぜっていうね気概をね感じます。こういうのね嫌いじゃないわ。続きましてがシン・ウルトラマン名刺&名刺ケースセットメフィラスということで、欲しいなこれは、これはちょっと欲しくなりますね。歴史でも印象的なメフィラスの名刺レプリカとメフィラスのマーク入り、名刺ケースがセットになって登場します。劇中の、メフィラスになりきってお楽しみくださいということで、ケース側のね素材が本革ということで、めちゃくちゃね価格もね 12,100円、なかなか手を出しにくい価格帯ではあるんですが、何はなくともこれですよね。欲しい。特命全権大使外星人第一号メフィラス、そしてメフィラスのロゴがありまして、メフィラスのマークがねこう印字されておりまして、こう分かる人にだけ分かるっていうところもなかなかこうおしゃれなアイテムですよね。こうシン・ウルトラマンこう見た人同士が、あそれあそれってなるような、なんかその本当分かる人にだけ分かるけど、でもそんなにこうウルトラマンウルトラマンしないから、全然こう見てないというか分かんない人に対しては何とも思われないっていう絶妙のラインっていうのは、なかなか面白いアイテムとしていいんじゃないかなというふうに思いますよね。そしてシン・ウルトラマンピンズメフィラスということで、こちらもねこうメフィラスのマークがねこう再現されたものでございますが、価格的にもなかなか買いやすいですし、なんかこう胸元にちょっとつけてたらちょっとおしゃれな感じありますよね。で分かる人だけ、あそれあそれメフィラスのねいうようなアイテムになっておりまして、なかなか良さげですよね。続きましてがメタコでどんどん出るぞゾーフィー。メタコでね、ウルトラマン出ておりましたが、ゾーフィーのバージョンも発売ということで、なかなかこう小さいサイズとなっておりまして、可愛らしいですね。はい。という感じでですね、新ウルトラマンのアイテム、こんな感じでございますが、もうすごい量ですね。いやー、これは楽しくなりますよ、また。新ウルトラマン、本当にもう映画もめちゃくちゃおもろかったんで、いやー、アイテム収集がはかどるなーっていう。映画見ててね、もうそれ思ってたんで、ああ、もうめっちゃいろんなおもちゃ欲しいわって、もうすでに思ってたんで、だからこうやってね、出てくれると、嬉しいな。まあ、とにかく今は、ムービーモンスターシリーズのザラブと、ゾーフィー、あとはまあ、アーツのね、ゾーフィー。まあ、この辺がめちゃくちゃ楽しみですね。まだまだこれだけじゃないじゃない。他にもいろいろ出てほしいキャラクター、なりが、いっぱいいるじゃないですかってことで、もう先ほどから散々言ってますけど、やっぱムービーモンメフィラスがとにかく一番欲しいなと思ってますし、他メーカーさんからもきっとこれからたくさんのシン・ウルトラマンのフィギュア出すと思うんですよ。ペラペラザラブとかもね出してくれたら面白いし、どういう風に作るんだとかね難しいけど、でも絶対どっか各メーカーさんとかね出すんじゃないかなと思ってますし、あと光るのが僕は欲しいんですよ。光るのやっぱザラブなりメフィラスなり、僕はね光ってるあの姿がすごく生き生きとしていてかっこよかった印象を受けたんですね。だからそういうのも欲しいし、あとはまあ僕大怪獣シリーズの少年ニックのウルトラマンのスペシウム光線バージョンをよくしてるので、まあそれに合うサイズのメフィラスが欲しいとか、あとは今ねここに載ってないけどさ、他にもいろいろいたじゃないですか、いろいろあったじゃないですかっていうのを欲しいので、いやこれからもね新ウルトラマンの玩具期待していきたいなと思っております。下の概要欄にですね、こちらのリンク貼っておきますので、ぜひぜひご覧ください。ということで、以上でキャスでございました。それでは、バイバイ。